さあ、どうも、今日も始まりました。世界仰天ニュースでございまーす。ごめんね、ほんとごめんね。今日のゲスト全然面白くないからさ。まあ、ちょっととりあえず呼びますかね。はい。今日のゲストは、古市さんです。どうぞ。あ、どうもよろしくお願いします。古市さんです。すげえテンション低いじゃん、マジで。ゲストで来てんだからさ。なんかでも、なんかゲストだからテンション上げなきゃいけないなっておかしいと思うんですね。まあまあまあ、一番の仰天ニュースって、ね、まあ、やっぱりスマップの解散だなと思うんですね。いつの話してんだ、でも結構経ってんのに、まだほじくる。いやでもすごい前ですけど、うん、まあ、中井さんそんなにそのことについて話してないじゃないですか。あれ実際何があったんですか、うん、俺一人の発言でどうこうできる問題じゃないんで。でも実際なんかあるんですか。うるせえな、俺さっきから本当に。なんか言っ飛ばせよ、本当に。うるせえな。言っ飛ばせよ、本当に。言っ飛ばせよ、本当に。言っ飛ばせよ、本当に。うるせえな、本当に。なんかヤンキーだなと思います、うん。ヤンキーだなと思いますじゃないの。古市憲寿と中居正広がテーマについて、適当に喋ってみたらどうなるか。テーマ、東京オリンピック。まあ、結局中井さんって、まあ、キャスターとかやってるじゃないですか。東京オリンピックやらないんですか。俺がキャスターやってるから東京オリンピックやりますって言ってやるわけじゃねえから。でも中井さんってなんかずっと本当は野球しかやらないのに、なんかもうずっとなんか自分は国民の代表で、まあ、スポーツを語りますみたいな立ち位置やってたわけじゃないですか。すげえトゲのある言い方でしょ。でもなんか東京オリンピックの時はなんでやらないのかなって思ったんですよね。東京オリンピックってやるんならやりてえよ、それはさ。森会長についてはどう思うんですか。いや、森はそれはもう頑張ってるよ。すげえ頑張ってると思う。最初は俺も心配してたけど、結果もね、グランプリも取ってるし。あ、だからその森会長の話なのに、なんか森くんの話をして、こう、茶化すっていうのが、すごい間違ってるなと思うんです。間違っちゃいねえから。お前、森が最後に歌った曲何か知らねえだろ。森が最後にスマップにいた時に、一番最後に出したシングルは何でしょう。わかんないですけど、まあ、単純にそうやって聞かれるってことは頑張りましょうとか、そういうことなのかなと思うんですけど。全然ダメ。裸の王様しぶとく強くだよ。ほえみに、とにかく、うまいよ。全然歌ってねえからさ、最近。テーマ、野球について語る、古市憲寿さんと中居正広さん。そもそも、なんで野球が好きなんですか。野球やってたからだよ。なんかあれって、ただ、なんかよくわかんない球を、なんかよくわかんないバットで。よくわかるんだろうよ。すごい変だなと。よくわかんねえ球、よくわかんねえバット。さあ、なんかサッカーだったら、俺が一番よくわかんねえよ。いやでもなんかサッカーだったら、今巨人の選手は誰がおすすめなんですか。ええ、もう一人しかいねえじゃん今は。誰ですか。今は丸だよな、丸。丸ってもともとどこにいたんでしょうっけ。え、丸だべ。丸もともとどこいたの。お前知ってんのかよ。お前マルチネスだと勘違いしてね。いや丸だからね。丸岡本のラインがもう鉄板だから。あ、岡本ってポジションどこでしたっけ。なんかおめえ本当に話聞いてねえんだよ。バカじゃねえの本当に。もうコメンテーターやってねえ。バカじゃん。顔がバカじゃん。ほら顔バカじゃん。もうそれ味一問目出てる時の俺と同じ顔してるよそれ。もうバカなんだバカ。恋愛について語ったら、恋愛って考えた時に、中井さんって結構こう交際されてるっていう報道とかもあるけど、うん、まあ、それについて一切答えないじゃないですか。でさらにはなんかこう自分はモテませんとかもいなくなったとかなんかいろいろ言うんですけど、実際どうなんですか。いやそう、実際どうも何も言ってるからね。俺今この人付き合ってなーすか言うバカいねえだろ。めんどくせえんだよ俺。そもそもずっと家にいたいの。休みの日はずっと家で野球見てたいの。それでイエスっていう女がいないだけなの。まあでもいないけど、でも中井さんってそういうところをなんか切り開いてた人じゃないですか。バラエティーとか別に切り開いてねえから。俺別に女話で切り開いてねえから。アイドルだから、アイドルだから。スマップ の、 あの草薙剛さんも結婚されたじゃないですか。したね。あの時になんかこう縦読みにしてみるとか、なんかそういうことやって。たまたまだよ。たまたま。草薙さんと連絡取り合ってんですか。通信はメールしたよ。どうだったんですか。あ、おめでとうって言って。そしたら、ありがとうって返ってきて。それもう一回もらっていいですか。ありがとうって返ってきて。なんか2回目の方が、ちょっとモノマネに寄せに来たかなと思うんですね。うん、次の仕事にどうするかっていうのが、勉強考えながらやるかなと思うんですよ。なんですか。あれ何やの。クラブハウスです。何クラブ。クラブハウス。超チャレーじゃん。何言ってんの。だからそもそも中井さんってなんでそんないつもダサいジャージ履いてるんですか。ダサかにダセージャージ履いてる。それはおめえ好みだろ。なんなのクラブハウスって。ミクシーみたいなもんか。ミクシーみたいなもんです。ミクシーだと思ってください。あ、ごめんなさい。すいません。
めんどくさいと思ったよ。いやなんかめんどくさいなと思って。めんどくさいと思って。俺さ、いつもお前のことめんどくさいと思ってるからさ、おめえがめんどくさいなと思った時すぐ分かるから俺。中井さんなんか喋ったことあるんですか。なんかジャイアンツでこういつもなんかジャイアンツが好きだジャイアンツが好きだってなんかオザクじゃないですか。オザクってなんだよてめえ。おい、なんかずっとマスターお前。なんかオザクってよ。20年ぐらいもずーっとジャイアンツが好き、ジャイアンツが好き。そもそも野球って何が面白いんですか。そのね、野球やってみないと分かんないからさ。そもそもなんで毎回ジャージに帽子なんですか。すごい決まりってあるの。じゃあなんでいつもスーツなんですか。同じです。スーツはなんかこうなんか今外に出るときってみんなスーツ着るじゃないですか。だからそれかってお前の思い込みだね。別にジャージ着て外に出てるやつっていっぱいいんじゃんよ。でもちろんジャージも着ますけど、うん、でもなんかジャージで着てる人ってなんかすごい恥ずかしいじゃないですか。恥ずかしいの俺だけだと思ってる。ジャージで外を歩くってなんかすごいダサいし、もうジャージに謝れよお前。これアンダーアーマーに謝れよお前よ。アンダーアーマーに謝るっていうか、なんかジャージのセットでこう歩いてる人って大体ヤンキー上がりじゃないですか。ヤンキー関係ねえから。ヤンキー上がりの人って大体スウェットか。もう最近スーツのやつがやべえの一番いっぱいいったおめえみたいな。まあ、でも僕やばくないじゃないですか。おめえ一番やべえよ本当に。一番やばいのは。このスーツいくらだよ。リーってんだな。いやまだ終わってないんですよ。中井さんの挙手一投足を、いちいち聞いてくる古市憲寿さん。あ、中井さんお疲れ様です。あれ中井さん何やってるんですか。え、なんで固まってるんですか。なんだよ。本当に急に始めてんじゃん。すっげえ迷惑今。なんで中井さんっていつも白の時計つけてるんですか。俺が聞きてよそれは。いちいち聞いてくる古市憲寿さん。すごい高い時計をなんかあんまり庶民派ぶるんですけど、でもなんかその時計を高いそうなんです。あれ俺が聞きてよ。そもそもあれもらったんだべ。どうせ多分誰にもらったんですか。知らねえよ誰だよ。あれもらったのよ東さんか。マッチだ。いちいち聞いてくる古市憲寿さん。社長。なんだよ。社長ですか。社長だよ。なんか今 TikTok で社長じゃねえよっていうのが流行ってるんですけど、のんびり仲いいっていう。そうですね。代表取締役です。社長なんですか。社長だよ。もういいよ取んなくて。社長ってなんだよ。代表取締役なのか。代表取締んだよ。本当に社長ですか。何回聞くんだよ。社長なんですか。社長だよ。社長なんですか。社長だよ。いちいち聞いてくる古市憲寿さん。社長なんですか。そのくだり知らねえからやめろ。あんまりって TikTok で流行ってるんですよ。知らねえよ TikTok って。 TikTok とかさ、なんか社長なんですか。 TikTok 社長じゃねえよ。社長じゃないんですか。社長じゃねえよ。え、中井さんは社長じゃないんですか。社長じゃねえよ。中井は中井雅宏だよ。え、もう帰るよ。何いつまで撮ってるんだよ。あ、中井さん、え、それなんですか。それマスクだよ。マスクするだろうよ。え、マスクするのは社長なんですか。関係ねえから、マスクするのが社長とか。え、じゃあ社長じゃないんですか。社長だよ。いつまで取ってんだよ。ついてくんなよ。こう荷物を持ってかないから。本当に。いや、荷物はございません。もう車に置いてます。さようなに。え、社長なんですか。社長だよ。